皆さんどうも、チャーボくんゲームでございます。今回セイリアプリ2020やっていきましょう。ということで10回ガチャ即試合、毎週水曜日バージョンでボックスガチャですね。イングリッシュリーグスターズと。よくてなんかこの背景がすごいな、なんかナルトなんかナルトって感じするね。このスサノオって感じしますけどね。黒玉は結構出したいですね。まあね、ちょっと GP からやっていきましょう。 GP で引くと黒玉出る説っていう自分の中で勝手にいつも説ね、説作ってるんで黒玉が出るでしょう。いやーさすがにないか出るでしょうからさすがにないかからの、さあガレはヌドンベレでけー。ヌドンベレはマジで軸なりそうだな。中盤のボランチ大事やん。ボランチのところからしっかり組み立てて守備も行ってね、そこからの流れで黒玉を当てるっていうことなんだよね。来い、よーし、オッケー来ましたね。さあということで、おこれはセンターバック黒玉獲得。いいぞ流れがいいぞ。ドンベルにラポルト、ナルトのこの背景というか普通ナルトっぽい背景ね。ナルトといえばね、誰だろうな、やっぱナルトが一番好きかな。ナルトだったら、ナルトの漫画だったらナルトが一番好きでございますが、金のところでゴールキーパー来ましたね。ゴールキーパーはもう大事。さあルイ・パトリシオで、ギリ金の84ですね、まあ、守備的 GKA なんでしっかりと最後まで見切るみたいなところですね。そこ大事かな、大事なところをやってるんで。なんか黒きそうだけどね。そんな気がしてました。さあ、おフェルミーノー、ナイスでございます。ロベルト・フィルミーノということでね、どうしようかな。フィルミーノはね、まあ、この後の選手の当たり次第にもよるんですけど、ポジションのバランスですね。 OMF でも多分強いと思いますし、まあ、飛び出し一回しちゃいからね、 OMF で行きたいよな。そうだね、コイン一応2万5000は残しておきたいんで、残り2回かな、コインは。これ含めてあとは後々はコインで引いて、おおマジでめっちゃ出る、めっちゃ出ますね。さあということでマフレズ来ましたね。ドリブラーマフレズ、多分今5回引いたよね。5回引いて黒玉3つなんでかなり上出来じゃない。さあこの調子で、このナルトの背景いいですね。ナルト風背景、ボックスガチャナルト風背景。おえこれセリアかで、金でユベントスで、これはベルナルデスキかな。ベルナルデスキ、ありがとうございます。ということでね、まあ、ウィングのところで、マフレーズとポジかぶってるけど、多分ベルナルデスキ左もできるんで、ここからはコインですね。だからまあ半分コインみたいな感じか。いいですね。プレミア、やっぱこのイングリッシュリーグスターズ、プレミアリーグのボックスガチャは、まあ、黒玉の選手来ればですね、非常に有能選手も多いですし、そういうところが強み。いろんな選手、たくさん強い選手いるからね。強みだぜ。いやー、さすがに黒連打でバンバンは来ない。セバスティアン・アルル。アルルかなり良さそう。ポストプレイヤーでワンパ持ちからの、ボールキープ、ドリブルゲームはそんなに低くなかったんで、しっかりと収めつつも、自分もね、連携取って味方、ってゴール。あ、金だけど、シティですかね、これ。30、あ、オタメンディですね。これはもうラポルドと組みます。さあ、ということで、オタメンディ、お、全部銀、ロセルソにホアキンコレア。いいね、ホアキンコレア。さあ、残り3回も全力で行かせてもらいます。黒玉がそうだね、今3つなんで、残り2位出したい。3、2位で、3のうち2位出したい。よっしゃー出るね。出る、おダビド・ルイス。さあ、ダビド・ルイス、センターバックだけど、DMF もできるから。4黒なんで、半分黒出したいね。5行きたいな。ま、次、これ、ワンチャン黒出して、で、ポジション的にはね、サイドバック、もしくはフォワードのところを出したいでござるが、あー、ここは銀か。ここは銀ですが、ペドリーニョ、RWG か。最後、黒出して終わりたい。ま、黒、今の時点でもう、結構ね、いい感じなんですけども、最後、黒締めでね、黒締め引いてからの、もうチームが完成と。どこだろうな、欲しいポジ。いや、でも結構出てるんで。あ、セリアで金で、あ、これ、あ、いいね、最初はリカルドレイクス、でかい。
よしよしよし、オッケー。リカルド・ロドリゲス、サイドバックで、右のところダビド・ルイス使ってもありですね。早速ですね、今回出たメンバー、悪くないですね。攻撃のところも非常にバランス取れてるん で、守備のところもガチガチで多分結構いけると思うんでね。フォーメーション組んで、試合の方やっていきましょう。レディコ。ここね、最強クラスかもしれない。この企画において、チメスピ88でね、適正、結構みんな適応率高いんだよね。で、ペドリーニョ薄いぐらいかな。ゴッ。うおー、いいね。ペドリ、ダビド・ルイス、レバンス、アルル絶好調、調子いいね。よし。さあ、お相手がサントスで、グリズマ、シーフカーで、ムバッペにロナウジーニョで、キーパーがエディソン・モレスですね。よろしくお願いします。ロドリーがね、いるのも結構嫌ですね。あの位置、ロドリーは、パスカットとかも非常に AI の部分強いので。まあでも、フィルミーノの OMF だね。そこの飛び出しをどんどん活かしていく。で、一応攻撃のパターンとしては、マジでフィルミーノチック、うわぁ、これこれロドリ、今のロドリですね、マイナスっぽいな。あとアルルにボール入れたいよな、結構ナイス。ダメです、くわ、ロベカルは抜けないと。めっちゃいい動きしてる。オッケー、ある。早いね、プレスがめっちゃ早い。やっぱこういう強い相手とかになるとですね、 1-0 とかがの試合になってくると思うんで。よし、フィルミーノの動きを見たい。うわ、めっちゃ動きしてる。いやー、これ嘘、ファルない、マジマジで。ロベカルすごいタイミングだね今の。いやー、いい収めからアルルに出したいが、さあ今のでもやられたな。いや、それはきついが、ラボルトカバーしてくれ。大丈夫、ナイスキーパー。ふう、多分グリーズマンとかああいうのがあるんでね、そう気をつけていきたい。ボールをこっちが奪った後が早いんですよね、異常に。いや、ロベカル狙ってくるよ、これ多分。これ狙われると本当きつい、怖い。アルル当てていい。いやー、OK、ゼロゼロゼロ、堅い試合やってる。いやー、ここも集中いこう。本当に一瞬でも隙見せたら失点すると思うんで。おお、危ねえ、ムバッペあかん。ムバッペあかんよ。よし、これはさあ、ゲンゾンペレよく戻った。ナイスキーパー、フィルミーノいけー、ナイス飛び出し決めろ。うわー、オーケー、よしよし、弾くぜ弾くぜ、絶対に入れさせない、絶対に入れさせない。ロベカルあかん、キーパーサンキュー、投げてくれロング、意識高すぎ高すぎ君。よし、収めたい一回。そう、カズミロ戻るの早い。フィネス、いやー、マジマジで強い、これは戻る。縦ですね、これ。キーパー、よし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 、ふぅ、いやー、1点取ればあるな、てかもう本当に1点の戦いになるなこれ、完全に。いや、ペナスケ、いやー、主役いや、ペナスケ、いやー、主役スッとね、ちょっと外から中に抜け出すようなところ。いや、サンキュー、
マフレーズイージディフィルミノ落ち着いていこう。サンキュー、オッケー、いい流れいい流れ、ヒール、うわーインフィリス取れる、リカルドリーグ、サンキュー、こっちの時間になってる、サンキュー、アルル、うおい、よしよし、ただいけるでしょう、よーし、いやー硬い試合やったこれ。まあフィルミの飛び出しとか惜しかったから、ね、2列目からのあそこもね惜しかったんで、またですね、次も勝てるように頑張っていきたいと思います。非常にねここの1点はでかかった。んー、なんか点1点以上の価値がある崩しだったというかね、そこも楽しくできたんで、また次も勝っていきたいと思います。今回皆さんご視聴ありがとうございました。また会いましょう。さよなら、バイバイ。ご視聴いただきありがとうございました。もしよければチャンネル登録、高評価、コメントの方もよろしくお願いします。では皆さん、また会いましょう。ドスクイプラネット。